おー、めぐー。もう、早く起きないから部屋に来ちゃったじゃん。早く起きて。おはよう。問題です。3×8 は、24でした。いってらっしゃい。朝だよ、起きて。早く起きないと遅刻しちゃうよ。しっかり朝ごはん食べてね。今日も一日、頑張れ。ねえ、起きないの？起きてよ、もう。起きないと、チューしちゃうぞ。早く起きて。お腹空いたからご飯一緒に食べよう。